昔でもさ、うん。トイレの蓋閉めとかないと閉めとかないとそっそうそう、から幽霊がそうそう、出るか出てくるっなんかやった感じ。ていうやつね。中から出てくるっていう。てか、その、トイレの中から、まあ、手が伸びるとかっていうのは昔からあるうん怖い話の定番だよね。うんもう、あれは、あの当時はね落ちる可能性があるから、蓋そうそうそうしてないとね。ボットン便所だからね、昔はね、中にすごい空間がね、用を足した用を貯めておく空間があるから、まあ、そこからね、まあ、危ないものが、危険なものが飛び出してくるよっていうのを言うことで、子供たちにね、落ちる危険から守ってたって大人の知恵だよね。ほう。話しといてなんだけど、もう戻ろうか。汚い話が汚くなんかないよ。すまない。経験がないからためになった。便器という名の歴史の話さ。